指宿目線。おせちですか。早いですね。早いですね。暑いのにと思われるかもしれないんですけれども、今年一番早くて8月ぐらいからもう小売店さんで、うん、おせち商戦始められている方もいらっしゃるということで、まあ、今が見えるということなんですけども、うん、今年はちょっと二極化も見られるんじゃないかということで、この裏側について迫っていきたいと思うんですけども、一つキーワードが今年の年末年始のカレンダー9連休です。毎日作るの嫌ですよね、ご飯ね、朝昼晩というところも含めて、うん、ここ数年ね 2,3 年ちょっと毎年やらせていただいてるんですけれども、うん、やっぱりここから時代が見えると言いますか、今年が見えてくるのかなというのも思いまして、まずちょっとこちらご覧いただきたいと思うんですけれども、こんなおせちが登場していますというところです。9連休ということで、うん、背徳おせち、欲望おせち、コンビニエンスストアのファミリーマートさんから出ていますと、うん、おせち足すもつ鍋、おせち足す宮崎牛ということで、まあ、ちょっとおせちってね冷たい形で届くので、うん、あったかいものも一緒にであったりとか、これあのスープとか、お野菜も入ってないということなんですけども、このままいけますよであったりとか、うん、まあ、牛についてもすき焼きとかいかがですかということでお肉が届くということなんですよね、うん、なんで、まあ、そのおせち単体じゃなくてプラスでもう商品挑戦というのをやっていらっしゃるというところもありまして、うん、でこれ2024年から2025年の年末年始皆さんどうされますかっていうところを、あのファミリーマートさんが聞いたアンケートなんですけども、食事の準備いかがされますか、面倒ですよねって答えた方がもう 75%、うん、9連休となると毎日何を作るのかというのはもうお母様方の悩みの種となると思うんですけども、まあ贅沢にいろんな料理を楽しんでほしいということで今回こういう商品を出されたということなんですね、うん、いろんなおせちが登場してますというところをまずご紹介したいんですけれども、これあの25品のオードブレッドというのがもうおつまみです、うん、おつまみでということで大丸松坂屋さんがもう去年もこれとても人気だったということで、うん、お正月だけでなく年末からもう前の日から楽しんでほしいということで、うん、配送されてらっしゃるんですけども取りに来られる方もいらっしゃるぐらい、もう年末の昼間に食べたいと、こういうのもありますよと、よりどり選べるということで1マス1400円からということで9マス12マスの中に35品から自由に選べます、皆さんでまあ好きなものをということで楽しんでいただきたいというよりどり選べるということなんですけども、ついに出ました、出ましたね、固定概念にとらわれないイオンのおせちでございます、うん、AI と作った未来創造おせちということで1万8000円するんですけども、私たちの想像からちょっと出てこないですよね、おせちの中にティラミスチョコが入っていく、これはちょっと私も初めて聞いた、メニューの名前なんですけど、フレンチトーストスモークサーモンミルフィーユ、こういうのが AI さんのトースト、 AI を通すと、ね、AI さん言って持てますけどおせちの中に入ってくるのかなと思って、はい、まあ、未来カラフル豪華なのでキーワードを入れると AI がこれを生成した、まあ、準備される方ね、作られる方もいらっしゃると思うんですけども、どういった食材がまあ今上がっているのか値上がりしているのかというところなんですけども、エビに関して言うと去年は漁獲量が少なかったので価格が上がりましたと、今年は夏ちょっと落ち着いて割安になってるとはいえやっぱり伊勢エビは高いですというふうなお話をされてました。でマグロに関して言うと今漁獲の枠がちょっと増えたので、漁獲量が増えてますと、で価格はだから下がっているので、まあ、海鮮おせちみたいなものを楽しまれる方はマグロいいんじゃないでしょうかと、で牛肉に関して言うと今ちょっと高止まりしてますよというところで、まあ、量が減るか、うん、豚肉に変わるのか、うん、ちょっとそういった工夫をされてちょっと豪華にされるのいいんじゃないかというような、こういろんな、ね、バリエーションが出てくるのを選ぶのが楽しくなってくるかもしれないんですけど、やっぱりそういう要望に応えていかなければならないという状態が今になっているというのが、まあ、やっぱりもう飽和状態ですと、いろんなあの商品が出てきてやっぱりコロナを経て皆さんもう多様化もうすでにしてきていると、なのでもう各メーカー模索していますというところなんですね、うん、で模索した結果どうなっているのかというと二極化と、うん、まあおせちを買う時期、売り込む時期ですねが早まっていますというところが見えてきました。でどういったことかと言いますと、今日帝国データバンクの方にお話をお伺いしたんですけれども、価格の二極化、去年はこの中価格帯といわれる 2,3 万円のものが売り上げが
伸び悩んだそうです。まあ、やっぱり物価高というところもあって、想像していたよりも例えばこの値段に対して商品が少ないなのか、ちょっと思ってたのと違うなのかわからないですけども、このあたりが伸び悩んだということで、今年はお手頃なもの、まあ、1万円台のものが2万円以下ですねのものであったりとか、あともう逆に増えてしまう、高級化してしまう、これ高島屋さんのものなんですけど、66万円のおせちというのも出てるんですけども、66万円、意外と限定であったりとか高級なものが先になくなるんだそうです。この8月というから始まってるんですけども、9月でもやっぱりこういったものからどんどん売れていくと。皆さんこう旅行に行ってらっしゃったりとかした方が、もうご自宅でっていう、コロナを経てご自宅でっていう方とかがもうこういったものに狙われて美味しいよねということで、ここにお金をかけるっていう方も一部いらっしゃるので、一つ一つの食材が本当に産地がこれで厳選されたものでとかっていうのもあると思うんですけども、あと予約の早期化ですね。イオンさんはもう8月から一部予約を開始してますということで、こう8月にされた理由が、お盆の帰省で家族と選んでくださいと、去年はシルバーウィークで話をされたという話をよく聞きましたということで、今回はじゃあお盆でも皆さん話し合われるんじゃないかということで、こういった時期からどんどん早まってますね。でやっぱりこう早く販売することで話題作りにもなるし、まあ、効果的な時期をまだ今皆さんこう探ってる状態じゃないかと、あまり早すぎてもやっぱりハロウィン以降が本格的な商戦になるので、早すぎても良くないし、そのあたりを各社さん探っている状態じゃないかという。これ早ければ早いほど安く買えたりとか、そういう特典ももちろんなので、まあ、安く買えるし、あとやっぱり、あの請け負うが業者さんはフードロスなくせますよね。その分、まあ、ある程度、まあ、管理計画された中で、まあ、販売ができるというところで、できれば、まあ、早期化することでそういった、まあ、効率的な、あのところにつなげていきたいという思惑もあるということだと思うんですけれども、で今年やっぱり一つ、まあ、ここは外せないなというのは、美味しく復興支援ということで、七尾市は能登ですね、能登の震災であったりとか、まあ、今回水害もありましたので、それを受けて七尾市の和食店が監修したものを大丸松坂屋さんは出してます、で和倉温泉の老舗が監修したもの、こちらは飯間さんが、まあ、販売されると。でこちら北陸地方の食材40種類ということなんですけれども、こちら高島屋さんなんですけれども、売り上げの一部は被災地に寄付しますよというものが、まあ、販売されるということで、被災地の食材を使用して応援していきましょうというような、商品がいろんなところから販売されています。いろんな形の応援の仕方がありますね。そうですね。でやっぱりこういうのが日本のおせちのいいところでもあるのかなという、こうその年の、まあ、こういったところに応援したいであったりとか、コロナ禍だとやっぱり産地ですよね、まあ、いろんな農産物が売れないっていう時に産地を応援しましょうであったりとかっていうところ、こういったおせちに反映できるのがいいのかなと思うんですけれども、やっぱりおせちって1年のね、幸を願う食材、まあ、メニューといいますか、食品だと思うんですけれども、まあ、あれですよね、1月1日に能登の地震があったことを考えると、そこに思いを馳せて、また今年1年は幸を願ってっていうので、おせちを味わわれるのもいいんじゃないでしょうか。ご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録もぜひお願いします。月曜から金曜の夕方は関西情報ネット10をよろしくお願いします。